吉田さん、そろそろどうですか？そろそろここにお席がありますから、うん、ふーんって言われてしまいました。そろそろどうでしょう？テスト放送。おかしいな、心がここにないぞ、うん、あのなるほどね、わかりますよ、はい、テストです。あ、いう、まあまあまあ、今日がね、世界を救う日だってことはまあまあ薄々分かってましたけど、ちょっとはどうです、そろそろどうですか、うんじゃないテストだからさ、はいはいはい、そうですね、テストしないと、しかもえ何このモデルよ、いいでしょ。そうね、いいね、いいでしょ、いいね、有機EL モデルが欲しかった、はあ、買ってきた。すごいな。いやでもね、はい、久しぶりに実店舗へ行ってきたんです、はい、某家電量販店の、はいはい、新宿界隈の某家電量販店に行ったんですよ、で「ティアキンモデルください」ってそんな無邪気に言ったら、はい、あれ吉田じゃないお前っていう顔されたんだけど、すごい強心臓で、何も動じないぞ、昼間、ね、俺は動じないぞっていう顔で、ティアキンモデルを買うんやっていう、そう強いし、そうそう、家電量販店の方結構ね、フォートプレイ、そうしてくれ、出さってる方、大変お世話になっておりますよ、我々もね、普通に買いに全部買うんかいお前って顔されたんだけど、俺はゲーマーですから買います。どうですか、立ち上がりいかがですか？いやね、はい、進まないんですよ。え、どうして？いろいろね、はい、開発者目線で気になっちゃってね。なるほどね、いちいち気になっちゃう。そう、いちいち気になっちゃうんですよね。そうか、そうか、皆さんとはまた違う遊ばれ方をねしてらっしゃる。うん、まあ、僕らも僕らでほら最新作作ってる。そうですよね、確かに確かに、うん、だから今日から皆さん大変よね、今日からゼルダでしょ、うん、で人によっちゃ6月入ったらディアブロやんなきゃいけないでしょ。そうね、いやだからまずは、はい、そのまあパッチ日まだ出てないけど、パッチ日がどうせもうすぐ出るから、まあそうね、そこまでにですよ、あそこまずは何せこれをね、たっぷりそこまでに楽しんでおいてね。パッチ来たらパッチごもっとも、ね、そうこうしてるうちにね、すぐ我々の来ますよ、はい、FF 最新作が来てしまいます。16のプロデューサーもすごい頑張ってるみたいなんで、はい、ぜひ、まあその前にね、その前にまずいいですね、そうね、テスト放送です、はい、そのぐらい大丈夫です、まあまあ